11分でわかる、三方ヶ原の戦い。8、二俣城を攻略した武田軍は、家康の居城浜松城方面に進軍します。浜松城に撤退した家康は、おそらく籠城戦の構えをしていたでしょう。ところが武田軍は進路を変え、三方ヶ原方面に進軍します。武田軍の次のターゲットは堀江城でした。堀江城は浜名湖東にある城です。堀江城には港があり、ここを攻略できれば浜名湖経由での補給を断つことができます。また、浜名湖の南北にある街道も封鎖することができます。つまり徳川にとって堀江城が落とされることは、東東三河間の補給路が全て断たれることを意味するのだ。さらに武田軍は水軍を出撃させており、東東三河の海をすでに封鎖していました。家康は浜松城での籠城どころではなくなっていたのです。